忘れ草によす、立原道蔵そなちね、ナンバーワン。初めてのものに。ささやかな地位は、その形見に、灰を降らした、この村に、ひとしきり。灰は、悲しい追憶のように、音立てて。樹木の小に、家々の屋根に。 振りしきった。その夜、月は明るかったが、私は人と窓にもたれて語り合った。その窓からは山の姿が見えた。部屋の隅々に峡谷のように光とよく響く笑い声があふれていた。 人の心を知ることは、人の心とは、私は、その人が、蛾を追う手つきを、あれは、蛾を捉えようとするのだろうか、何か、いぶかしかった。いかな日に、峰に、灰の煙の立ち染めたか、火の山の物語と、また、幾よさかは、 果たして夢に、その夜習ったエリーザベトの物語を追った。またある夜に、私らは佇むであろう、霧の中に。霧は山の沖に流れ、月の重を投げ屋のようにかすめ、私らを包むであろう。 灰の帳のように。私らは別れるであろう。知ることもなしに。知られることもなく。あの出会った雲のように。私らは忘れるであろう。水脈のように。その道は銀の道。私らは行くであろう。 一人離れ。一人は一人を夕暮れになぜ待つことを覚えたか。私らは再び会わぬであろう。昔思う月の鏡はあの夜を映していると。私らはただそれを繰り返すであろう。遅き日の夕べに。 大きな大きな巡りが用意されているが、誰にもそれとは気づかれない。空にも、雲にも、移ろう花らにも、もう心は惹かれ、誘われなくなった。夕闇の淡い色に身を沈めても、それが心よさとはもう言わない。泣いてすぎる小鳥の一日も、 遠い物語と歌を数えるばかり。しるべもなくて来た道に、道のほとりに何を習って私らは立ち尽くすのであろう。私らの夢はどこに巡るのであろう。密かに、しかし、痛々しく、その日も、 あの日も、賢い静かさに。別れる昼に。揺さぶれ、青い小を。もぎ取れ、青い好みを。人よ、昼は遠く澄み渡るので、私の帰ってゆくふるさとが、どこかに遠くあるようだ。何も皆、 うっとりと今は親切にしてくれる。追憶よりも淡く、少しも違わない静かさで、単調な浮雲と風のもつれ合いも、昨日の私の歌っていたままに。弱い心を投げ上げろ。噛み捨てた青臭い種を放るように。揺さぶれ、揺さぶれ。 人よ、いろいろなものが優しく見いるので、唇を噛んで、私は、生き通ることができないようだ。後の思いに、夢はいつも帰っていった、山の麓の寂しい村に、水引きそうに風が立ち、草ひばりの歌いやまない、 静まり返った昼下がりの林道を、うららかに青い空には日が照り、火山は眠っていた。そして私は、見てきたものを、島々を、波を、岬を、日光、月光を、誰も聞いていないと知りながら、語り続けた。 夢はその先にはもう行かない。何もかも忘れ果てようと思い、忘れ尽くしたことさえ忘れてしまった時には、夢は真冬の追憶のうちに凍るであろう。そしてそれは戸を開けて赤粒の中に星くずに照らされた道を 過ぎ去るであろう。夏花の歌、その一。空と牧場の間から、一つの雲が湧き起こり、小川の水面に影を落とす。水の底には、一つの魚が、身をくねらせて、日に光る。それは、 あの日の夏のこと、いつの日かもう帰らない夢のひととき。黙った僕らは足にもぐさを絡ませて、二つの影をずるそうに流れに任せ揺らせていた。小川の水のせせらぎは今日もあの日と変わらずに、風にさやさや いいている「あの日の乙女の微笑みはなぜだか僕は知らないけれどしかし固く冷たく横顔ばかり」「その2あの日たち羊飼いと娘のように楽しくばっかり過ぎつつあった 何の変わった出来事もなしに何の新しい悔いもなしにあの日たち解けない謎のような微笑みが変わらぬ愛を誓っていたあざみの花や夕菅に入り混じり幼いいい夢がいたいつのことかどうぞ もう一度帰っておくれ青い雲の流れていた日あの昼の星のちらついていた日あの日たちあの日たち帰っておくれ僕は大きくなったあふれるまでに僕は悲しみ震えている ソナチネナンバーツー。虹と人と。雨上がりの静かな風がそよいでいた、あの時。草むらは、梅雨のしずくにまだ濡れて、雲のお地図も光っていた。東の空には、緩やかな虹がかかっていた。僕らは、 黙って立っていた。黙っ